皆さん、こんにちは。電子区別業和です。前回の動画は見てもらいましたかね。屋根の下地を作る動画になるんですけども、まだ見てない人は見て、動画の視聴時間のあれに貢献してください。あと、チャンネル登録しない人も登録してくれると嬉しいです。さて、今回の動画で、何をしたかっていうことについてなんですけども、やったのは、小屋の外壁を張ったということですね。そもそも今回でも小屋作りの動画はおおよそ終わりになります。やってることは例のごとくあんまり、オーソドックスな感じではあるんですけど。で、その外壁を張る上での話なんですけども、まず耐候性についてです。耐候性っていうのはどう説明すればいいか。まず耐候性が高いっていうのは、要するに、野ざらしにしても大丈夫だよっていうことになります。そのためのポイントになるんですけども、まず、当たり前の話なんですけども、外壁は下から張っていくということになります。この、地味な話なんですけども、模式図に示すと、こんな感じになるわけですね。下から外壁を張っていかないと、要は、水って上から下に下がるんで、その、外壁の継ぎ目が上向きになってしまうわけですよね。下から張っていかないと。当然そうなると雨漏りしてしまうわけです。言うまでもないですね。あと、外壁っていうのは大抵トタンだったり、波板だったり、いろいろ使うわけなんですけども、折り目がついてる板を普通使うわけですね。で、その折り目が、その外壁の継ぎ目になるわけなんですけども、その継ぎ目を間違わないようにするっていうのが重要です。言いたいことを分かりやすくするためには、まず、とりあえず、現物とは違うけど、分かりやすく伝えることを意図して、あえてそういう風に書いた模式図が、これになるんですね。この模式図を見てもらうと分かると思うんですけども、波板と波板の継ぎ目っていうのは、その山の部分が上になるように取り付けなければいけないわけですね。で、この模式図でいう下の感じで取り付けると、水が溜まって腐るわけです。で、あとは、取り付け方になるんですけども、当然釘を打つわけですね。で、釘っていうのが外壁用の釘っていうのがあるわけで、それを使わないと、ダメなわけです。なんでダメかっていうと、普通の釘って、表面処理がされてないわけです。普通の鉄なんですね。普通の鉄っていうのは屋外にあると錆びるわけです。で、当然その錆び止めのためにその外壁用の釘っていうのは、強固なメッキがされてるわけですね。亜鉛メッキって呼ばれるものなんですけどね。亜鉛を溶かしてそれにドブ付けしてメッキがされてるわけです。そうなるとほぼほぼ錆びない感じの特性が得られるわけですね。それで、型釘って呼ばれます。その外壁に使われる釘っていうのは。その読んで字のごとく、その釘の頭の部分が型みたいに広がっているわけ。普通はこういう釘を使って、締結をしていきます。で、あと、この作業をやる上でおすすめの工具なんですけども、特に主張したいのは、このチップ層っていうのを使うといいわけですね。登山とかを切り出すときって普通グラインダーとかを使うと思うんですけども、グラインダーも悪くないと。でも、個人的にはチップ層がおすすめです。チップ層っていうのは丸ノコに似ているものなんですけど、丸ノコっていうのは木を切る道具なんですけども、チップ層っていうのは丸ノコみたいな感じで、いろんなものが切れるわけですね。当然、鉄材も切ることができます。僕が、使っている、道具は、肉厚2ミリの鉄を切ることができます。それで、今回は外壁を切り出して、作ったわけです。あと、鉄って基本的に黒っぽいですよね。それなんで、白いマーカーとかで手書きができるといいわけです。白いマーカーっていうのは普通にホームセンターにあるんで見てみるといいと思います。で、次に、作業の様子なんですけども、こんな感じで、今回は屋根から作っていったわけですね。で、今回、初めは、傘釘を使って、
固定していったわけなんですけども、まあ途中でこれ釘じゃなくて、なんかコーススレッドの方が良くないってまあ思ったわけ。で、まあそれだとコーススレッド、まあ一応表面処理が施されてるんですけども、片釘の方がメッキがいいだろうなってまあ思ったわけです。まあそれなんで、まあただ、釘とネジだったら当然低結力はネジの方が強いわけで、まあそこをちょっと、そこが狙いだったわけですね。で、まあ周りの木が腐ったら元も子もないんで、まあ今回はコーススレッドで締結して、コーススレッドの頭ですね。そこを、テープでこう、養生したわけです。まあそんな感じで施工していったわけですね。あとは、あんまりこう、やっぱりノジ板の貼り方が良くなかったのか、まあ、ノジ板の継ぎ目の部分がちょっと不格好な感じにはなりました。雨が漏らないんで、まあいいっちゃいいんですけど、ちょっとかっこ悪いっちゃかっこ悪いですね。あとは、まあ、チップ層ってまあ、さっき言いましたけど、当然、まあ、肉厚イメージで切れるっていうことは、まあ、トタンみたいな薄いものだったら、まあ、何枚重ねても、何枚というか、4、5枚重ねてもズバッといけるわけです。ただ、特にこう、複数枚重ねてやる場合っていうのは、きちんとしたラインに置かないと、キックバックを起こすんで注意しましょう。キックバックっていうのは、刃が材料に引っかかって、こう、自分に飛んでくることです。もう、工具が飛んでくるわけです。まあ、プロの大工さんでも、そのキックバックで結構亡くなってる方とかいらっしゃるんで、まあ、気をつけるべきですね。まあ、そもそも DIY やり始めだったら丸ノコはまあ使わないことをお勧めします。うん。まあ、ただ、丸ノコは、すごい効率のいい工具なんで僕は好きですけど。まあ、そんな感じですね。で、まあ、余談になります。おおよその骨格を作った後の話なんですけど、まあ、ぼちぼちこう、思いついたことをやって、その小屋自体を改良していってるわけです。まず、これは、当たり前なんですけども、まあ、現状、その、小屋のドアっていうのが、その、缶抜きでこう、開け閉めするわけですね。まあ、ただこれは後々改良していきたいなーっていうふうに思ってます。あと、まあ、これなんですけど、ドアがあるわけなんですけど、その裏側、ドアの裏側ですね。まあ、ここがこう、まあ、デッドスペースになるわけで、そこにこう、作業着だったり、身につけるものを収納している感じです。まあ、僕はこれ結構正解だったって思ってます。まあ、デッドスペースの活用っていうのは、まあ、DIY でも結構楽しい内容だと思ってるんですけど、まあ、あと、このドア、まあ、当然ダンパーとかついてないんで、パタパタ動くわけ。で、まあ、それが邪魔だなって思ったので、まあ、こんな感じで、まあ、つっかえを、まあ、つけてるわけですね。まあ、このつっかえっていうのは、外側から、紐を引っ張ると、こう、下がって地面と接触するわけです。で、これが地面にこう、突っかかって、まあ、それでドアを開きっぱなしにできるわけです。あとは、屋根の三角部分になるんですけども、ここは、まあ、実験とかを行うっていう意図で、まあ、この小屋を作っているので、まあ、こんな感じで、まあ、開閉可能にしたわけです。まあ、僕としてはこれは結構、なかなかいいアイデアだったかなって思ってます。なんでこれを開閉可能にしたかっていうと、要は、熱をこもりにくくするためなんですよ。そもそもこの小屋を作って、まあ何をするかっていう話なんですけども、まあこれは後々やっていくことになると思うんですけど、火を使った実験とかをやろうと思ってるわけですね。で、やっぱり、火を使うと上に熱が、こもっていくんで、まあそれでこう、建物が傷んだりすると良くないので、こんな感じで換気できるようにしたわけです。もしかしたら、送風機だったりをつけるかもしれません。まあ知らんですね。今回はこんな感じですね。小屋自体はもうできてるんで、ぼちぼちこう実験とかをやって動画を出したいと思ってるわけなんですけど。まあ、この動画を見てる人っていうのが、まあどういう感じの層が見てるのかいまいちわかんないんですけど、まああくまで、好きな人が見てくれたらなって思って。で、まあそのために自分の動画の内容が好きな人が僕の動画を見つけることができたらいいなって思ってるんですけど、その
まあ見つけてもらう方法っていうのはまあ現状模索中ですね。まあなんかいいアイディアとかあったら教えてくれると嬉しいです。まあ今回はこの辺で終わろうかなと思います。じゃあ以上、ありがとうございました。